代の代表の日本の代表として前回のジェネレーションの結果を押せるようにの表彰しています。今回の大学2年の小島です。金メダルを迎えることが一番の目標なので、それを目標を達成することを自分に考えて、自分ができることを精一杯やりたいと思います。頑張りたいです。日本体育大学2年後藤亜美です。目標はメダルを持ち帰ることと自分の特徴を生かして点を取っていきたいと思います。頑張ってきます。